ができたので、お寿司また食べながら、今日はね、ほらわさびね、わさび食べながら炭で焼き鳥を、焼いてみたいと思うよ。さあ、まずは寿司だをね焼くんだけど、串がさ、これ出てないのよ。なんでちょっとずつ下へこう下ろしてね、乗せると、ちょっと下へずれてこう置くと、これもね出てないから下へこう下げてね、置くと、下げて置くと、これを火にかけます。どうすかねうまそう。まだだ、まだ忘れるな。どうよ、いい感じじゃない？あ、そうだ、塩ってなくない？塩だべ。よし、軽くだね、軽く。どうよ、いい匂い。うまそう、匂いだ。1本目いただきます。よし、いいべ。いただき。うめえ。もうちょっと塩みたい。うめえ。うめえ。最高。焼き鳥だ。うめえ。うまい。焚き火から入ってるからね。キャンプっていうより焚き火したくてキャンプやりだしてるからね。やっぱ夏は嫌だよね、焚き火しづらくて。
と寒くなってきたぐらいの方がいいよね。早くもっと寒くなんないかな。オッケー。もう離ってね。